どうも、ダーリンです。よろしくお願いします。初心者用の建築バトルマップやっていきます。今、朝何時かな？早朝。早朝兼バトです。多分目覚めてパソコン一発電源入れて、コップ一杯の水分を取ることもなく、いきなりパソコンの電源を入れてやっております。そろそろなんかちょっと喉乾くな。朝ごはんどうこうもそうですけど、喉が乾く。出て出て落ちたよ。落ちちゃったよ。この人ちゃんと落ちて降りてきてくれましたっけ？お、ラッキー、ワンパンが入った。ちょっと寝ぼけてますけど、縦積みはまあ前からできなかったんで別に今更からですね。降りてきてくれんのかな。降りてきてくれる。すごいぐらい行くんだよな。あ、落ちた。アサルトないからどうしようもない。どうすんのこれ。からどうしたらいいんだろうな。こっからどうすんの？この水槽を打開する方法知らない。これだから同じことの繰り返してるじゃん、これ。どうすんの？同じことの繰り返しなんだよな、これ。この繰り返しどう打開したらいいの？だってもう20階段しかできないからどうしたらいいの？これどうすんの？どうしたらいいの？このシチュエーション繰り返ししてるだけなんですけど、どうしたらいいの？入れて、ダメだ、建築バトルのやり方がわかんない。これもう、一回上取られたらもうずっとこう、シーソーでやっていくしかないのかな。このシチュエーションもう二度と上取り返せないパターンじゃない？だって登った数だけ登られるんだもんな。こ
このシチュエーションは一体どうすればいいんだ。二重階段以外にどうしたらいいの。あ、猿と何か。どうしたらいいの。同じようにジャンプショットを食らうだけのような気がするな。また上取られる、これ。これ、アサルトありでないと。終わらんけ？アサルトあったところで、どうすんだっていう話だ。アサルトあったのに、チクチクチクってなんか、下からもやりようがあるのかな。これ、どうせえっちゅうの？この状況で上取り返せるなんて、そんなシチュエーション、そう、イメージつかないんですけど。なんか、なんとかの人さんですよ。ボックスファイターっぽくなるってこと？もう横旅？上取る人っていうのはいろいろテクニックを持ってるんだな。これどうすんの。ダメだ。別に早朝動向じゃなくて建築バトルの進め方がいまいちすぎる。二重階段知ってればなんとか初心者でも建築バトルできるって聞いてたんだけどな。そう習ってきたのは気のせい。サルトないとな。このシーソーを打開できるとは思えないんですけど。このシーソーを打開できるのか。どうやって打開したらいいんだ。どうしたらいいんだ感がすごいな。どうしたらいいのこれは。どうしたらいいの。どうしたらいいのさ。このシーソー感がすごいですよ。アサルト持ったとかそんなことはない？ん？アサルトね。オッケー。やっぱアサルトないとなんかぶなりますよね。
入れて。じゃあ、よろしくお願いします。でも、アサルト持ってやりませんかって、なんか、行動でアピールしてくれたから、なんか、この人、いい人ですよね。なんか、嫌な人は、ほんと、しれっと自分だけ持ってたりするんで。僕は今音してないよ。まあいいや。なんか後ろ向いてるとこスタッフ撮影られたけど、まあいいや。ん？いなくなった？落ちた？ありがとうございました。